ヘアローダーヘアオンラインサロン、今日も始めていきたいと思います。前回まではストロボを直射日光に見立てたライティングですね。直射日光っていうのは太陽と人物の間に物が挟まってなくて、太陽の光が裸で見えている状態ですね。それが直接人物に当たっていると反対側に大きい影ができるっていうことが分かりました。今日はそこから少し発展させて、直射日光ではなくて少し曇りの日ですね、曇りの日をイメージした写真を撮ってみたいと思います。夏の暑い日、太陽の光が直射日光で当たっている時っていうのは、思い浮かべると下に影ができていたりすごく眩しいっていうイメージを持っていると思うんですけど、今度は曇ってる日をちょっと思い浮かべてみてください。太陽が隠れていて雲が空一面にあるような状態ですね。そうすると太陽の光は直接は見えていない状態でも周りは明るいんですよね。そういう日っていうのは足元に影が出てないんですね。強い光の時は、直射日光の時ははっきりした形の影が出てるんですけども、曇りの日、ちょっとどんよりした曇りの日っていうのは太陽が直接見えていなくて下に影が出ていない、どこを見ても眩しくない、そういうイメージだと思います。そういう時っていうのは太陽の光が雲に覆われている状態で、その雲全面が光っているんですね。最初は点だった太陽の光が大きい雲に当たることによって光が拡散されて、いろんな方向からたくさんの面積で地上に降りてきます。そうすると雲全体が光っているように見えるので、光が一箇所から来るんじゃなくていろんな方向から光が当たってるっていう状態になるので影ができづらいんですね。その状態を少し再現してみたいと思います。一番手っ取り早いのはこのストロボをこう天井に向けてしまうんですね。こういう状態、太陽の光が空一面の天井ですけど、雲、大きい雲に当たってその雲から光が地上に落ちてきているっていうイメージですね。場所はさっきと変わらず斜め前にストロボが置いてあって、上から太陽は光ってるんだけど大きい雲に当たって光が拡散されて地上に降りてくるっていうイメージですね。これでそのまま撮るんではなくて、ストロボが一度雲に当たって入ってきているので光が弱くなってきているんですね。なので先ほどからカメラは 5.6 で撮れるようにしているので一度ここで測り直します。はい、だいぶ弱くなっちゃってます。はい、これでちょうど良くなりました。はい、では撮ってみます。はい、よし、はい、見てみましょう。さっきまであった強い影がなくなってものすごい柔らかい光になってるんですね。さっきの光がこれです。はっきりした影があってちょっと夏っぽい眩しい感じの光だったのが、今天井に当てることによって斜め上から当たってるのは分かるけど写真自体の影がほとんどなくなって柔らかい感じになってます。これぐらいの質感で撮れると女性が柔らかく肌も綺麗で可愛く見えますね。これがこれです。今直射日光だったストロボを天井に向けて、天井の壁を雲に見立てて雲から降り注いでくるような柔らかい光を再現してみました。この一手間ですね、これをするだけでこんなに柔らかくて可愛い写真が撮れますので、ぜひ試してみてください。で、一つ大事なのはたまたまここの部屋が天井が白かったっていうのも大事なんですね。次回はこういうアンブレラ、傘のアクセサリーを使った撮影をやってみたいと思います。この場合は天井が白いとか
白くないとか木だったりとかっていうこと関係なく、こういう反射した撮影ができるので、次回は傘を使って撮影をしてみたいと思います。はい、今日の動画はここまでです。ありがとうございました。